はコウさんこの問題答えてください。东和的线上课程可以在舒适放松的环境下学习，不必紧张，不用怕答错，可自由发挥。次の練習問題を録音して答えてください。可录音回答问题，练习日语发音。はい、じゃあコウさんは正解です。よくできました。